サンドミュージックセレクションをお送りしました。今ではオリジナルのミュージカルより1965年公開の、ジュリー・アンドリュース主演の映画の方がよく知られているかもしれません。では次の曲をご紹介しましょう。続いては個性的な猫たちが都会のゴミ捨て場を中心に踊りと歌を繰り広げるキャッツをご紹介します。このキャッツは人間が一切出てこないという型破りの演出と振り付けに観客も最初は戸惑いましたが、やがて大ヒット。ニューヨークでの連続上演回数はオペラ座の怪人に乗せられるまではトップを続けました。この日本では劇団四季によって1983年新宿のキャッツシアターを皮切りに25年間で上演回数は7000回を超え、観客動員数は750万人以上という大ヒットの作品です。現在でも国内のミュージカル上演回数としては最多の記録を更新中というものです。今日はエレイン・ペイジが歌っ